せーの、下町上町中町です。始まりましたということで、今日は何ですか。今日はマック新作。はい、ということで今回はグラコロですね。また定番。え、またじゃないよ、毎年やってるけど。グラコロ、え、グラコロって1年に1回じゃない、もしかして。1ヶ月に1回ぐらいやってる。いや、1ヶ月に1回はさすがにないと思うんですけども。で、今日気持ち悪くてあんま食べれないマックとか。まあ僕食べるんでそれは大丈夫なんですけど、あとこれがなんか前マックきついかも、正直。もうえ、人生で企画で、え、ついに、うん、いや待って、そんなにきつい。もうダイエットしてるからってこと。違う、ダイエットしてない。食べてみようかな。ちょっと待って、そんな最近、そんな久しぶりじゃないだろ。やばい、止まらない。うわ、全然余裕じゃん。全然妊娠してなかった。まあ定番の普通のグラコロ食べます。いただきます。うん、早すぎだね、今。口に入る前に見て言ってたし。うまいやつだ。パンね。パン。見ればわかるうまいやつ。え、こっちも。パンめっちゃうまいんだけど。これがノーマルグラコロ。こっちは何？デミグラスグラコロ。デミグラスとかも無理なんじゃない？あ、いけんの。うん。あ、全然いけんの。挑戦ね。うまいでしょ。うんうん。パンがふわふわ。これは何なの？これなんかイチゴのやつだね。いや、見ればわかる。詳しく聞きたいんだ。うん、おいしい。本当にイチゴが強い系、意外と。あ、マジだ。めっちゃイチゴ。イチゴミルクとかじゃない、イチゴ。確かに確かに、スタバとかよりもイチゴかも。うん、そういう系で言うと、なんか卒業したのある？焼肉とか。あ、焼肉はもう結構。え、マジか。きついかも。マジで、うん、それ、あやの同い年とかもそうなの、みんな。それともあやだけなの？いや、みんな。ええー？焼肉きついよね、みたいな。そういう感じ、みんなもそうなの？やっぱ食べ過ぎると。あー、なるほどね。韓国料理とかもちょっときつい。あー、韓国料理は確かに俺もきつい。もうサムギョプサルとか結構きつくなってきてる。うん、きつい。食べれなくなってきてる。え、なんで今日でリビアにね、幼稚園。チケットがあと2枚残ってて忘れてて、うん、もう12月になっちゃうじゃん。あ、そういうこと。今日は明日と急いで。無理やり無理やり入れます。無理やり預けるとかあんの？でリビア保育園にチケット制なんだ、しかも。そう、しかもさっき動画送られてきたよ。今日は月齢3ヶ月用のパピーちゃんが数頭いまして、テディベアちゃんリラックスして過ごしております。パピーだらけの中に。でもちょっと怖いこと言う、テディいないんだよ、どこにも。怖くない？テディがどこにもいない。確かに。テディいないんだけど。テディどこにもいない。リラックスされておりますって言ってるけど、一応テディだけ別室指導。問題しすぎて、マジで。まあその内容は言えないんだけど、うん、昨日あやに本当にめっちゃ怒られて、俺、うん、本当にバット入ってんの、俺本当に反省したもん。しかも俺はその正直、まあ良かれというか、まあ本当ごめんなさいなんだけど、正直俺は悪いことしたつもりじゃなかったのね、うん、それを本当にバッと入って、うん、あのまずあの義士と昨日遊ぶ予定だったんだけど、うん、俺バッと入りすぎて2時間遅刻したし、その本当にバッと入ってもう気持ちが落ちちゃって、うん、でちょっと謝罪の、じゃあまずじゃあ経緯から言う。まずこいつの悪いところね。あ、改めてなんか周りとかにね、うん、なんで純平って彼女できないんだろうねって言われるの、うん、いやでも私はあの全てを知ってるから、うん、いやできないよって言うんだけど、周りはさ認めてくれないわけじゃん。いやいやめっちゃいい人じゃん。まあ、これしか見えてないもんね。そうそう、でもこいつって本当に彼女ができない中身がギュッと詰まってて、もうミシミシに脳みそぐらいもういっぱいこう詰まってるんだけど。脳みそぐらいって単位わかんないですけど、はい、改めて、あ、この人って本当に彼女できないなっていう要素がたくさんあって、まずこの人はね、私があげたものとかを平気で人であげる、うん、それは前の動画とかでもあったんだけど、オフ会で何あげようかなみたいな、オフ会で私物プレゼントのコーナーがあって、うんうん、で何あげようみたいな感じで、うん、で、あ、いや帽子、うん、そう、ニューヨークで買った帽子をサイン書いて渡したりとか、うん、そしたら純平は、いや俺どうしようかなと思ってんだけど、あや、うん、がくれた宇宙人のダウンにしようかなって言い始めたの、うん、まずその時点でさ、おかしいじゃん、あやがあげたやつね。私は純平にあげたわけ、純平が欲しいって言うから、うん、純平が欲しいとか純平に向けてあげたものは、うん、あんま誰かに来てほしくないの。それが例えば社員の人でも、うんうんうん、純平にあげたからあやは、うんうんうん、その後純平がたくさん来て何年か後に社員にプレゼントだったらわかるよ、うん、だけどこいつは動画にも渡したし、俺はあれをあげようと思うって言った時点で、私はこいつはヤバいなと思ったわけ。そしたらそのよう同じようなことがまた起きたわけ。あやが純平にあげたものを誰かにあげたっていう、うん、それであやはブチギレ、うん、まずお前にあげたんだよっていう、お前にあげたのになんでそれを人にあげる。しかもこの人って何が悪いって、自分のものかのようにあげるわけ。あやがあげたというにもかかわらず、あ、これあげるよみたいな感じで、俺が持ってましたみたいな、俺のセンスでこれ買いました、どうぞみたいな感じであげるわけ。俺のセンスとか言ってないんだけど。それでもうブチギレだよ。うん、そうだね。だからそのだから本当に彼女ができた時にね、気をつけなね、あれ本当にイライラするから。もらったものを、もらったものを誰かにあげたりとか、うん、誰かに貸す、貸すも良くない。うん、その例えば彼女がくれたものとかを、うん、その場でね、いやちょっと寒いって言った子に、うん、あ、パーカー貸してあげようかとかで、その場でパーカーを貸す、うん、別にあげたわけじゃないよ、うん、その場でちょっと寒いって言ったから貸しただけ、はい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 、ちょっとね、それも NG だから。あ、そうそう、
まず。はい、本当に本当に反省しております。あやもあれをもう本当にイライラしたの、うん、ガチイライラするなと思って、うん、だけど5秒耐えるといいって言うじゃん、うん、だからお風呂の中でずっと1,2,3,4,5ってずっとイライラ抑えて収まってない全然収まってない17秒ぐらいかかったいやそうだよね。だからなんか 俺って俺よりもそれが欲しい人が現れた時になんかあげた方がいいのかなと思っちゃうの。でもね、純平ってなんかそのさ、俺の周りが幸せになってくれたらいいって言うじゃん、よく、うん、俺の周りが幸せそうにしてたらいいんだよねって言うんだけど、うん、いやいいよその考え、まずはね、うん、まずは素敵だと思いますだけどまずは自分が幸せになってからね、それってその、わかる、まずは自分が幸せになってからそれをやる、うん、そうだよね。なのでまあ本当に本当にもう本当に申し訳なくて、うん、なんか前回もさ、ちょっと遅刻癖があるみたいな、うん、15分ぐらい毎回遅れてくるみたいな、うん、あったじゃん、2人あの時も怒られてるじゃん、うん、で、あれはすごい反省したので、最近は結構守りしてんだけど、でも今回の怒られはちょっともう本当にもう心が俺も傷ついたの。ごめんね、あやが傷ついてるの、傷ついてるの俺も傷ついたの、マジで。はぁーと思って、今日あやに会いたくないなとか初めて思ったしそれで今日行ったらどういう顔して入ろうかなと思ったら、もう宅配の人とあややり取りしてたの、うん、だからあもう顔見ちゃうみたいなあマジかみたいな感じで、俺も本当に落ちてきてて、でもう本当にお詫びの品をちょっと僕朝からちょっといろんなの見てきて、うん、しかもまあ一旦見るか、まあ言いたいことはたくさんあるまあちょっと一旦セリーヌとかなんかいろいろ見て回ってきたんですが、朝、まあ、一番こちらがそのあやっぽかったかなっていう、店員さんに今年の新作のいい感じのやつでちょっと見せてくださいみたいな、で、あやの163cm、いや細身の人が着て可愛いような服をちょっとまあ店員さんに選んでいただいたんですけども、すいません、まあ一旦ね、一旦すいません、お詫びってことですよね。お詫びです。もうこれ本当にいつものあやのなんかプレゼント買ってきました順平にとかじゃない、普通にお詫びだから、ありがとうもいらないこんなに俺本当に心が傷ついたの、傷ついたっていうか、なんかごめんなさいの気持ちになったの久しぶりで、でも可愛いです正直。おお、可愛いです。パーカーですね。可愛くないですかこれ。可愛いです。なんか、あやっぽくない？ありがとう、まずは。まず、かわいいかなと思って。でも一つ言わせてもらってもいい？まずはこれありがとうだよ、かわいいし、大切に着ます。はいはい、はい、じゃあ、こっからまた説教タイムか。あ、すいません、はい、まずね、きます。はい、そう、自分が悪いことしたというのはわかる、はいはい、で、まあ、あやもちょっと自分の手違い回りつつ、うん、まあ、順平が100悪いわけでもないし、うん、まあ、今回はこういう、許そうと思いました、うん、はい、すいません。だが、しかし、こいつはまた私の怒りを再度また表したんですけども、まあ、こいつがやらかしたと、やらかしたんですね。で、そしたら、ごめん、買い直すからサイズを教えてくれと言われたわけ。まずその言葉が本当間違ってる。彼女できたら絶対言わないでよ、それ。はい、もう、イライラもっとマックスになるから。あ、まずね、その新しいものを欲しくて私は言ったわけじゃないんですよ。そのものが良かった。そうで、なかったらなかったらもうしょうがないことじゃん、うん、だから、ほんとごめん、もうこれから気をつけるで終わればいいのに、うん、ごめん、ほんと中古でもいいから新しいの探すとか言い始めて、そうじゃないのよ、わかる？中古とかそういう問題じゃないわけ。そうそうそう、そのものが欲しいわけじゃないもんね。そう、新しいの買い直すとか、お詫びの品とかいいのよ、私は別にこういうことをして欲しかったわけじゃないわけ。バレンシアがただ欲しいだけの女みたいになってんじゃん。いや、なってますよ。もう分かった、本当俺は学んだと、これから気をつけるねっていう言葉が欲しかったの。なのにもかかわらずこいつはごめんっていうね。まずもうアヤの怒りをちょっと抑えるために、まずもう ごめんだけごめんこれから気をつけるが欲しかったわけ、私は。何もかかわらずこういうね、こういうことをしてくるじゃん。そうすると私がまたなんかさ、なんかアヤが悪いみたいな。違う違う、アヤが悪いじゃん。だから本当にこの頃もう気持ちも本当もうこの気持ちは話させてもう俺の気持ちが収まらないなんか何かをあげないともアヤにちょっと本当に。だからその何かをあげるとかじゃなくて、自分の気持ちをまずはごめん本当に気をつけるねっていう気持ちで私は言っていいのに、俺はもう何かをあげないと収まらないっていう感じもやばい、人として物をあげないと収まらないっていうその気持ち、まあまあ、はい、分かる。なんか、はい、言われてみて気づきました。そうそうそう、だから私は別に、まあ確かにイライラしてしまったけど、でも私でこれを学べてこいつは良かったなと思ったの。これ彼女にやんなくて済むわけじゃん。まあそうですね、彼女ができたらね、はい、何にもかかわらずこいつはまた余計な一言とかね、余計なことをしてくるんですよ。俺って本当に全部間違ってる。全部間違ってる。でもそう、まあ でもっていうか、そうか、もう言葉にしなきゃいけないよね。その本当に気をつけますみたいな。そう、本当に気をつけ、マジでごめんみたいな。いや、もう本当に気をつける心ではいたんだけどね、うん、そういうところよ。私だけは知っている、お前が彼女ができないことを
映画映画のタイトル、タイトル、タイトル、マジタイトル。そう、もう本当に本当にごめんなさい。これはもう本当何も言えないというか、多分あやも俺が悪気ないのも知ってるじゃん、きっと、うん、だからやばいんでしょ、うん、そういうことだよね、うん、本当悪気なくダメなことしちゃうんだ、うん、今日はいつもよりストラが多い。キモ、キモ、映画のタイトル。今日はいつもよりストラが多い。一言よ、ね、っていうね、なんか余計な一言が本当に多い。とにかく中古でもいいから探すわって言葉がもう本当に今言われてでしょ。それも気づけないっていう。そうだよね、なんかまたいい男になった俺今日で。いや当たり前のことだ。いやだからもう本当にさ、もう辛い、ガチ辛い、みんなの前で説教されてんの。妹に、しかもガチね、これ。そう、ガチね。あの、このエンタメとかじゃないから、これ。俺、本当に反省してるし、本当に傷ついてるし。LINE もガチギリアや。俺も LINE も何も言えなかったもん。もうごめんって。ごめんの3文字で。もう本当に何も言えなくても、本当ごめんの3文字で。その、ごめんねか、ごめんか、悩んだのよ。うん、もうごめんの3文字。お前、そんなとこで悩んでんじゃねえよ。そこじゃねえよ、お前、一番悩む。なんでそこで悩んでんだよ、さっきの。いや、その、ごめん。どうでもいいんだよ、一番。いや、でもごめんねって言うと、なんか、ちょっと舐めてる感じになるかなとか。精神的にごめん、ごめん。そこだけだ、唯一悩んだのは。そこだけだ。あとはスラスラ、あとはスラスラ、中古、中古、中古ですぐ探す。すぐ中古探すから、ちょっとサイズは何って。本当に最悪だよね、こいつ。こいつってものは。お恥ずかしい、お恥ずかしい、本当熱い今。人がくれたものって、その人に向けてあげてるものだから、まずは、うん、それで、周りの人が欲しがってても、それは違うから、わかる？その人のためにあげたものだから。みんなも気まずい今。俺は気まずい。だから今日もね、 LINE したじゃん、今日何時から撮影の話、うん、今日撮影中止にされるかなとかも思ってたんだよ、うん、でも返信来て結構普通の返信だったから、うん、ちょっと嬉しくて。しかもなんかその私はもう切り替えてるわけ、うん、起きちゃったことはもうしょうがないことじゃん、うん、だし、そんな前にずっと引きずってても良くないわけじゃん、まあ、ずっと引きずる、まあ、昨日もない、はい、昨日、うん、どうしようもないことなんだから、うん、切り替えないとダメなのに、うん、勝手に気まずくされて、ひそひそなんかこんななんか、いや、そんなんじゃねえわ。そんなんで入ってきてねえわ。なんで入ってきて、入ってきてねえわ、そんな。もしね、じゃあこれがカップルだったらね、うん、すぐ切り替えないと、もう流れくだけだから、起きちゃったことしょうがない、まずごめんねって謝って、もう解決してんだからさ、次の日まで落ち込まないでほしい。そのこっちは切り替えてしょうがないって、うん、なってるのにも関わらず、なんか、おお、そんな感じで入ってないよね。姿勢は普通だけど、そんなんで家入ってきて、なんかお詫びとか言ってこんなんやられて、なんかまたイライラしてきたら、なんか思い出しちゃった。こっちはもう切り替えて、よし、もうしょうがないって思って切り替えてたのにも関わらず、それ彼女にも本当気をつけないよ。なんでお前がまず気まずくするっていう、その反省しすぎて、それもまた迷惑。切り替えて、この迷惑、ね、楽しい時間にした方がいいのにもかかわらず、うん、俺は反省してますアピをして、なんかごめんごめんみたいな感じ、猫背になって、猫背になって、こんなやった方が失礼だから、相手に切り替えた相手にね。そう、持ち越さない、喧嘩は持ち越さない。そう、なんか本当に、ね、長年彼女がいない人って感じだよね。そのだってこれカップルの喧嘩だったらさ、まあありえる話やん、この、うん、彼女がブチゲーラインとか送ってくるとかさ、うん、まああんじゃん、うん、俺だから本当にね、何十10年かぶりに怒られたのよ、人に。で、大人から怒られることも基本あんまないから、うん、なんか怒られることもなかったんだけど、うん、ほんと久しぶりに怒られて、学生だよね、もう気持ちは。付き合ってないし。普通に学生。中学生が来たの。今日中学生が来て、中学生。なんだよ、中学生。お小遣いで。違う違う。中学生がお小遣いで買ってきた。やばすぎだろ、じゃん。そうだよね、なんか、あーって思ったもん、俺。俺のバカってマジで思ったのよ。俺のバカって本当にイエスかノーだったのに二択外したから俺っていうことがあったんですよ。まあよかったじゃん、その将来の彼女にもこういう思いさせないように。まあそうだから、二度と、もう二度とこの喧嘩ここでしないっていうのももうでかい、もう二度と、うん、だからそうだね、ありがとうございます。無料ですよね、今説教って無料ですよね。あ、ごめんなさい、発生してます。受講料、受講料、受講料。今のすごく心に刺さったんで、はい、刺さってる男性いると思うんで、中学生男子とか小学生とかね、小中小5、小6くらい。小6でもこれ知ってんのみんな。これってみんな知ってることなの。まあほんとコメント欄でもさ、結構俺普通に怒られてるじゃん、結構いろんな視聴者の人に、うん、今日も怒られるじゃん、絶対怒られるね。もうみんな怒んないで、もう俺傷つくから。いや、怒った方がいい。もう反省してる、本当に反省してる、それは本当に。じゃあ今後どうするの、もしそういうことが起きちゃった場合。まずは気をつけますっていう、ごめんなさいって言って、うん、気を
小テスト授業終わりの小テストこれ小テスト小テストまずそういうことがありましたで、お前やめてくんないそれ、うんうん、言われました。ほんとごめんなさい、うん、これからはもうそういうことにしないように気をつけます、うん、でもまだ収まってないじゃない、うん、怒りは、うん、でまた怒られる、うん、ごめんなさい、下の気持ちをもっと考えるように行動します、うん、明日からまた笑顔でお願いします違うかも全部外してるかも全問正解じゃない今の全部外してるかい前も本当に日々学びまだ27歳になって学ぶことあんだその原点にして頂点みたいなこと初歩的な初歩的なことね、うん、なんかさもう本当恥ずかしいわ俺人としてもうだって昨日もちょっとあんま笑えなかったもんなあのギシのホームパーティーせっかくみゆみゆのお腹とかも触ったのにごめんねって俺、あやに向けてごめんねってそんなお腹触ってすごいねってそれ周りの話したいや、話してない、恥ずかしくて話せないよ、こんなの話せばよかったよそしたらもっとさ解決策うんこれから妹でよかったよ、マジであ、思ったよ、本当にお風呂の中でぶち切れてたんだけど、あれ、うん、マジであやでよかったなってその彼女じゃなくて本当によかったなってマジで思った破局だよねマジ破局やばいと思ってやってないのがやばいんだよなそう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 だから普通に彼女側からしてもなんか、うん、やばいと思ってないことがやばいって思うじゃんうん、この人人としてダメだってねそうそうそうだから普通にあ結婚もないなってなるからあその時点でもうそう普通になんかその変な話も結婚指輪して他の欲しい人が結婚指輪あげるみたいなもんうん、うん、そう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 極端に言うとねうんあとあれだよねその LINE でも言おうか迷ってたんだけど、うん、やばい女だと思われるからぐっと私も抑えましたが、うん、23にも なりますし、うん、もう次24ですし、うんはい、まあ自分の思ってることはぐっと抑えて、うんまあ、反省してるだろうしと思って言わなかったけど、うん、調子乗ってるよね最近その普通に何が今地酔いでね、いろんな女の子と、うん、若い子とコラボすることが多いじゃん、うん、JP 君すごいすごい優しいってか言われて人揃ってるんですよこの人は若い女の子にこうチヤホヤされてね純平君ってすごいですね売れっ子 YouTuber ですねみたいな感じでこう持ち上げられてるから日々ねなんか勘違いのオンパレード勘違いの連鎖なんですよこの人って、はいはい、それもやめた方がいいんじゃないかなってその調子乗るのまずだってだから危ねえよそれ LINE で言われてたら俺もう今日来てないわでしょ調子乗んのやめたらって送ろうとしたの、うんうんうん、調子乗るか調子はなずっと乗ってるもんな正直調子乗ってんのよさだって噂によるとサインとか書いてるらしいのね、うん、意味わかんなくない普通に待ってえ待ってこいつがなんで待ってこいつがなんでなんでサインを書いてる待って待って待っておかしいでしょどう考えてサイン書いてくださいって書くやんいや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 あやだったらいやいやそんなんじゃないからって言っていやマジでそんな全然サインなんてもう書けないですよ私なんてそんな、まあ、ちょっと同業者っていうか、うん、子に言われたとしてもいやいや本当に本当にマジでってなるもんにもかかわらずこの人はね堂々と書いちゃうんですねサインをね最近こう調子乗ってますねサインって書いちゃダメだったんだサインまで書いちゃってば本当になんかチヤホヤされてると思うよ正直純平俺最近相談されるんだよねとか言ってたじゃん、うん、それもなんか俺はもうトップ YouTuber ですみたいな顔してなんか多分乗ってるんでしょうね違う違うトップ YouTuber の顔してないってなんかだって言うじゃん俺クリエイター歴結構長いからこう見えても何でも分かりますみたいな分かるもん言うじゃん、うん、どこがどこがどうやってあのいや若い子とコラボしてだから正直そのなんか早かったにもかかわらずこいつは俺の別荘ですじゃーんみたいな感じでいやいや若い女の子たちに自慢していやいや自慢とかじゃないですけどねなんかまあまあそうですね動画じゃなかったら別にいいよプライベートで本当に行こうよみたいな、うん、とにかく調子乗ってる若い女の子にチヤホヤされて調子乗ってますって言ってちょっといやまあそうですねあの若い子になんかチヤホヤされてまあちょっと調子乗ってたかなっていうのは感じてますもうこれからもう一回気を引き締めて私は仲町あや様のおかげであの人間としてねえねえ成長してますそれおかしいよその一言それ何別にあやはあやさんのおかげでとかそういうのを言ってほしいわけじゃなくててかまずそれを言ってほしくなかったっけ一番の何もかかわらずあやさんのおかげで違うからはい若い女の子にトップ YouTuber みたいな顔してチヤホヤされてまず調子乗ってます、はい、これからちょっともう一回気を引き締め直してゼロの時の気持ちを忘れず下から丁寧に皆さんと接していければなと思いますこれから調子乗ってるなみたいな節がまた現れてきましたら動画上でもプライベートの友達とかプライベートでもまたコメントとか JP ちょっと調子乗ってるよって言ってくれると僕コメント全部見てるので届きますので、はい、自分で気づきましょう続けていいよそう皆さんに言われる前に自分で、うん、あちょっと今の発言俺調子乗ってるかなって、うん、とか思ったらもうカットするなり調子乗ってすいませんと言うなりしていこうかなと思います
この度は、世間をお騒がせしてしまい、俺が調子乗ってるからって言って、なんかいろいろ世間がなんかね、いろいろ問題になってると思うんで、すいませんでした。じゃあ終わりましょうか。え？動画終わる？まあっていうみんなにお届けする兄弟喧嘩でした。まあ兄弟喧嘩っていうか説教、別に喧嘩してません。なんか僕が怒ることないんで、うん、以上です。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと話したかったこと話していい？うん。30年前のディズニーの入園料って知ってる？なんか30年前と今の比較みたいなバズってて、まあ、俺それスクショしただけなんだけど、ディズニーが30年前いくらで入ったか知ってる？今1万いくらでしょ？今が1万900円。3500円4800円。あ、ちょっとその違うわ。あ、全然驚きが増さないわ。え、でも4000？ 4800円。高くね？え、高い。30年前ででしょ？30年前の4800円。え、俺めっちゃ安いと思ったんだけど。もっと安いと思ってた、正直。でもやっぱディズニーのあのクオリティだよ。まあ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 、クオリティがちょっと違うじゃん、やっぱ。確かに。の中で4800円で、あのディズニーの、でも30年前もその同じクオリティなのかな、その徹底ぶりっていうかさ、キャストさんとかも、そうとか。え、そうでしょ。その乗り物のさ、乗り物とかもあるわけじゃなくて、ないものとかもたくさん。まあそうだけど、でも敷地は変わってないってことは、敷地は増えたりしないと思うから、多分。まあどうなんだろう、全く分かんないけど、4800円安いなって思った。ビッグマックいくらだと思う？今480円。80円。ああ、210円。お前下手。こういうクイズ。80円でビッグマックって。でビッグマックが210円だったんだよ。で今はドルが150円ぐらいなの、だいたい150前後とか、うん、昔いくらだと思う？あ、それは知ってる。80円でしょ。102。ちょっとなんで知ってんの、まず。知ってるの意味わかんないしっていう、もう全然違うんだよね。すごいなと思って、うん、どれも150ってやばいけどね。150やばいよ、本当に。100円だったもんな、うん、前計算するとき。中国って今どうなってんのね、あの元。確かに俺らが行ってるときは1元10円だったよね。1元10円15円だっけ。いや、1円10元だった気がする。1元10円だったのよ。元いくら？20円だよ。え、今倍だ。すごくない？1元20円ってことでしょ。1元20円。すごいわ。じゃあ超上がってるわ。300元か。300元が6000。まあなんか高いも安いのか分かんないけど。え、一番高いさ、お札ってあの赤いやつだった。100元。100元。うん、あ、100元が今2000円。2000円ってこと。100元だっけ。1万円札みたいなのないの？じゃあ1万円札あった気がするんだけど。100元。全然覚えてねえわ。赤い紙だったよね、でも一番高いの。うん、ああ、そうそう、これ100元、50元、20元、10元、5元、2元、1元。だから100万円とかを現金で用意するみたいな、うん、なったらとんでもなく必要ってことだよ。確かに。2000円札で100万円の束を作るみたいな。確かに不便だね。ちょっともう一個ゼロ増やしても良さそうだけど。懐かしいわー、このお札たち。懐かしい。色も懐かしい。あと中国のお札って本当に全部しなしなだよね、うん、ありえないぐらいしなしなの。これ洗濯した全部みたいなぐらいしなしな、うん、あれ本当にすごい。札がずっと変わってないってことなのかな。日本とかで変わっていくじゃん、人とかが。さすがに変わってったんじゃない。変わってるかな、あの頃よりは。とにかくくちゃくちゃなんだよ、中国のお金って。はい、ということで、こんな感じで、まあ、こんな感じでってもうお恥ずかしい、そのお見せするようなことじゃなかったんですけど。じゃあ全部なくす、これ。なくさないよ。なくさないよ。ボツにする。いや、ボツにはしないよ。これが世の中に出ることによって、俺はその恥ずかしいじゃん、普通に、正直。てか、うん、めっちゃ恥ずかしい。てか、ボツにしたい。正直言うと、うん、けどまあこの恥ずかしいことを世間にさらすことによって、より反省し、よりね、世間の目が俺に冷たくなるじゃん、うん、それが大事だよね。ちょっと今回はちょっと本当に知らんけど、ちょっと調子乗ってすいませんでした。これからはもう地に足つけて頑張っていきたいと思います。グラコラ美味しかったです。ということで、この動画がよくまたチャンネル登録、高評価、コメント、無断転載お願いします。じゃあねー。あー、もう
編集がストレスすぎる。撮影は楽しいのに編集の時間が長すぎて編集が毎日毎日ストレスでもう耐えられない。だから私は編集をやめました。そんなお悩みバズメイドなら解決できます。はい、OK! テディベアいないから、今日はエンディングなしです。さよなら。